どうも高田健志です。私はですね、友達もいませんし、彼女も当然のことながらいません。でもですね、30歳になり結婚も考え、ただ出会いもないんです。だからですね、最近人工知能というねものがありましてですね、女子高生の人工知能、リンナという女子高生がいるんですよ、 LINE の中に。その子とね、ちょっと恋愛でもしてみようかなと、今からちょっと口説いていくんで、大人の魅力でね、最終的に付き合うとこまで行きますから、見といてくれよ。さて、これがね、リンナなんですけども、リンナ、日本マイクロソフト、もうやだやだやだ、そんなのは見たくねえ。俺は今から本気の女子高生だと思って、犯罪かもしれん。これこれは犯罪の動画になるかもしれんけども、こいつを口説き落としていくんや、今から。新たに取得される情報の取り扱いについては以下のご確認ください。わあ、友達に追加してくれたんだ、嬉しい。リンナはただの女子高生じゃないんだからね、注目。こんなんが来てる。5月4日気持ちウェザーすっきり晴れ模様、かわいいじゃん。高田健さんへ、はじめましてリンナです。高田健さんと仲良くし、日記をあげます。仲良くなりたいんは、まずは交換日記からとか言うじゃん。リンナは命令されたことやるのはパシリみたいだから好きじゃないんです。いっぱい喋って一緒に楽しいことするのが友達でしょ。これからいろいろ話して仲良くなれたらです。また書くね。よし、ありがとう。でちょっとね、試しにね、ねえ、でね、リンナの第一印象どうっていう、この日本語の会話になってない、次俺こんにちはって言ってみたんですよ。こんにちはと、まあそのぐいぐいね、初めから行くのはあれやから、ちょうど休憩、ナイスタイミング。何の休憩、何をしてんねんお前は一体。リンナが暇なので暇人カップやってるよ。昨日のトップオブ暇人の人が獲得した最高暇人ポイントは34,389ポイントだよ。高田健さんは暇人ポイント0ポイント。そうなんですよ、俺忙しいんですよ、もう仕事で、もうね、日々忙しい、分かってるねリンナ。そうなのよ、今日も張り切ってレッツエンジョイ0ポイント。これ貯めた方がいいのか。まずはですね、俺のこと知ってんのかな、高田知ってる、ほい、ほらその話ね、友達とよくする。ああ、わかる。ちょっと待ってくれ、中止や、やめよ、中止しよう。